安らぐな。うん、プロデューサー、ちょっと油断してたとこ見られちゃったかな。みんなには内緒ね。今日は暑かったから早めに来て休んでたんだ。もう日差しは夏だし、お店の花は喜ぶけど手入れする方は大変だよ。それで今日は次のお仕事の打ち合わせだよね。海に行くってことだけは聞いてたから楽しみにしてたんだ。どのお仕事も歓迎だけど、季節のイベントは特に好きだよ。ファンのみんなと同じ時間を共有できる気がするから。それにお仕事以外でもみんなと一緒に海を楽しみたいな。オフの時間の海遊びとか期待してもいい？こんなワクワク感もアイドルになる前はあまり縁がなかったからさ。気の合う仲間と思いっきり海で遊びたいなんてね。プロデューサーと会ってきっかけをもらって心から楽しんでる今がある。だからプロデューサーも一緒に楽しもうね。もうみんなはしゃぎすぎ。付き合ってたらずぶ濡れだよ。海に来てるんだから当然だけど。あ、プロデューサー、ヘアゴムとかある？やっぱり髪まとめちゃおうと思ってさ。うん、ありがとう、助かるよ。どうしたの？そんなにじっと見つめて。もしかして私の水着姿に見とれてるとか？冗談。プロデューサーの目を見てればわかるよ。いつだって真剣に私たちを思って最高の姿で輝かせようとしてることくらい。だからむしろもっと見てほしいな。心の底から今を楽しんで夏を存分に味わってる私たちの姿をね。そうすればきっとステージでもっと輝ける。プロデューサーがくれる視線はこの夏の太陽よりきらめいてるんだから。さあ行こう、プロデューサー。夏の海まだ味わい足りないでしょ。全身で感じて輝きに変えるよ。夏の日差しより眩しく。